ねえ、このままどこか遠くへ行っちゃおうか。彼女が冗談とも本気ともつかない声で笑い、俺のネクタイをゆっくりと引き寄せた。指先から伝わる熱が、雨で冷え切った車内にじわじわと広がっていく。バックミラー越しに映る自分の目は、見たこともないほど濁っていた。帰れなくなるぞ。俺がそう答えると、彼女は俺の唇を指で塞ぎ、さらに深く踏み込んできた。日常が音を立てて崩れていくのが分かった。ただいまという言葉が家の湿った空気に吸い込まれていく。靴は脱ぎ、揃える。そのわずかな時間に、スマホのバイブレーションが太ももを叩いた。画面は見ない。妻が台所でキャベツを刻む音がしている。俺は洗面所へ向かい、うがい薬の強い刺激で口の中をゆすぐ。鏡に映る自分は、どこにでもいる50代の男だ。だが、喉の奥に残るかすかなコーヒーの香りは、妻が入れる安物の豆とは違う。彼女が好む、都心のホテルのラウンジの香りだ。リビングに入ると、テレビのニュース番組が明日の降水確率を告げていた。妻は振り返りもせず、明日、傘忘れないでねと言った。俺はアートだけ答え、ソファに深く腰を下ろす。ポケットの中で、またスマホが震えた。今度は少し長い。通知設定をオフにしているから、誰からの連絡かは分かっている。メッセージの内容も想像がつく。次はいつではない。彼女は決してそんなことは聞かない。さっきの雨、大丈夫だった。という、どうでもいい。しかし俺たちにとっては命綱のような言葉だ。金曜日の午後、会議の予定を一つ書き換え、オフィスを出た。外は予報通りの雨だった。駅のホームで電車を待つ間、自分と同じようなスーツ姿の男たちを眺める。彼らもまた、誰にも言えない場所へ向かっているのだろうか。そんな想像はすぐに消した。俺は彼らとは違う。これは遊びではない。喉の奥が熱くなるような、抗いようのない引力だ。地下鉄の階段を下り、薄暗い改札を抜ける。出口のそばに、ベージュのコートを着た彼女が立っていた。傘を差し出す俺の手を、彼女の細い指がかすめる。言葉はない。ただ、並んで歩き出す。水たまりを避ける彼女の歩に合わせて、俺も歩を緩める。ホテルの入り口にある回転ドアが、外界とのつながりを断ち切るようにゆっくりと回る。チェックインを済ませ、エレベーターの扉が閉まった瞬間、彼女は俺の腕に顔を埋めた。香水の匂いではない。彼女の肌のもっと根源的な匂いが鼻をつく。俺は彼女の肩を強く抱き寄せた。部屋のカーテンを閉め切ると、外の雨音は遠い世界の音になった。照明を落としたまま、俺たちは向かい合って座る。彼女はグラスの円をなぞりながら、ふとねえ、私たち、どこまで行くのとつぶやいた。答えは用意していない。答えを出した瞬間に、この時間は壊れてしまう。俺は彼女の手に自分の手を重ねた。指先が冷えている。彼女もまた、日常という名の檻の中で、震えながら生きているのだ。何も考えなくていいと俺は言った。それは自分自身に言い聞かせている言葉でもあった。彼女は少しでけ笑い、俺の胸に額を預けた。シャツのボタンを外す指が少しだけ震えている。それはよく情よりも恐怖に近い震えだった。お互いの家庭、子供の受験、住宅ローン、親の介護。
そういった現実の重みが、この薄暗い部屋のドアの外で獲物を待つ獣のように息を潜めている。俺たちは、その獣から逃れるために、互いの体温を貪るしかない。数時間が過ぎ、窓の外はすっかり暗くなっていた。彼女は鏡の前で髪を整え、リップを塗り直す。その背中は、再び妻や母という役割を引き受けるための準備をしているように見えた。俺はベッドの端に座り、ネクタイを締める。鏡越しに目が合うが、そこには先ほどまでの情熱はない。あるのは、共犯者としての冷徹な信頼だけだ。じゃあ、また彼女はそれだけ言って、先に部屋を出た。ホテルを出ると、雨はさらに激しさを増していた。駅までの道を歩きながら、俺はわざと深い水たまりを踏んだ。靴の中に冷たい水が入り込む。この不快感が、今の俺にはちょうどいい。家に着けば、また夫としての顔を作らなければならない。靴箱に濡れた靴を入れ、明日の朝までに乾くかどうかを心配するふりをしながら、スマホを確認すると、妻から牛乳買ってきてという短いラインが入っていた。スーパーで牛乳を買い、玄関の鍵を開ける。家の中はカレーの匂いが充満していた。おかえり、遅かったわね。妻がダイニングから声をかける。俺は会議が長引いてなと嘘をつき、牛乳を冷蔵庫に入れる。妻の視線が、俺の濡れたズボンの裾に向いたような気がした。心臓がわずかに早く打つ。だが、彼女は風邪ひかないように寝と言い、テレビに目を戻した。夜、隣で眠る妻の寝息を聞きながら、俺は天井を見つめていた。スマホは枕元で静かに沈黙している。彼女も今頃、同じように天井を見ているのだろうか。それとも、何事もなかったかのように眠っているのだろうか。明日になれば、また新しい一日が始まる。満員電車に揺られ、上司の機嫌を伺い、家族と食事をする日常。そのどこにも、俺の本当の居場所はない。暗闇の中で、さっきまでの彼女の肌の感触だけが、唯一の現実として俺の指先に残っている。窓の外では、まだ雨が降り続いている。この雨が、すべてを洗い流してくれるわけではない。むしろ、俺たちの足跡をより深く、より消えにくくしていく。解決など望んでいない。ただ、この息苦しい日常の中で、彼女という毒を飲み込みながら、俺は明日も生きていくだけだ。スマホがかすかに光った。通知はない。ただ、充電が完了したという合図だった。俺はそれを手に取り、もう一度目を閉じた。外の雨は、まだ止みそうにありません。一度踏み出した足音は、もう消すことはできない。今夜、この物語があなたの心にどう響いたでしょうか。もしよろしければ、チャンネル登録と高評価で、俺たちの行く末を見守ってください。それでは、また。